1995年にドイツ・ベルリンで結成された5名の DJ、プロデューサーからなるコレクティブジャザノバが再始動。実に10年ぶりとなる新作、スサプールが6月20日にリリースされることが分かった。自ら主催するコンポストやソナーコレクティブを中心にジャズとクラブミュージックを融合してきたパイオニアとも言うべきジャザノバだが、2012年にライブアルバム、ファンカウスストゥディオセッションの発表こそあったものの、スタジオアルバムとしては2008年の、オブ・オール・ザ・シングス以来のリリースだ。新作は、2002年のデビューアルバム、In Between でオープニングを飾り、マットリブによるリミックスも話題になった、L.O.V.E. And You?見染められたイギリスの DJ、プロデューサーのベン・ウェストビーチが参加した、サマー・キープス・オン・パッシング・ミー・バイ、など、全曲でゲストをフィーチャーした意欲作となっている。リリース情報、ジャザノバ、スサプール、発売日、6月20日、水曜日、発売価格、2300円税収録曲、1。Now, L.O.V.E. And You? Odyssey 2 Line Makes the River Feet Rachel Sermanni 3 Follow Your Feet Feetフィートジョセフ4 9フィート KPTN5 シンシアフィートノア SLEE6 スローライズフィートデビットルメートル7レッツライブウェルフィートダミー CULLUM8 Everything I Wanted Feet シャーロット OCQ ヒートウェーブフィートオリビア ST ルイス10 It's Beautiful Feetポール・ランドルフ11 I'm Still Here Feet エドワード VANZET12 サマー・キープス・パッシング・ミー・バイ・フィートエン・ウェストビーチ本記事はローリング・ストーン・ジャパンから提供を受けております。著作権は被下げ教格者に帰属します。本記事は掲載時点の情報であり、最新のものとは異なる場合があります。あらかじめご了承ください。